Hi, how are you? こんにちは、みずきです。皆さんお元気ですか？はい、ありがとうございます。私は今日も元気です。はい、今日も見に来てくださってありがとうございます。はい、今日はですね、話したいなと思ったことを一人で話してみたいと思います。ということで、ポッドキャストです。はい。ね、日本はまだまだ暑くてですね、もう9月になったんですけど、全然秋が来る感じはないですね。まだまだ夏、まだまだ暑いなというところです。はい。皆さんの国はどうですか？よかったら教えてください。はい。で、今日はですね、何について話すかと言いますと、みずきです。チャンネル登録お願いします。はい。今日はアニメ、漫画についてです。はい。主にアニメについてではあるんですけど、ね、漫画もあったりするので、一緒に紹介できたらいいかなと思っております。はい。で、アニメについてはですね、私が前の動画で多分スポーツについてとかだったかな、ちょっとだけね、一番好きなアニメを紹介したことはあるかなと思います。はい。なんですけど、アニメについてっていうテーマで話したことはまだなかったかなと思うので、それについて話してみたいと思います。はい。ね。で、結構やっぱり日本語を勉強している人で、アニメ好きとか、アニメ見てるよっていう人ね、たくさんいると思うんですよ。はい。なのでね、もっと早く動画で話してもよかったかなとは思うんですけど、なんか、アニメってやっぱり好き嫌い分かれるじゃないですか。ね。そうそう。日本人でも日本人じゃなくてもそうなんですけど、アニメ好きでよく見てるよっていう人もいれば、アニメそんなに好きじゃないからドラマとか映画の方がいいなっていう人もいて、結構ね分かれると思うんですよ。はいね。なので私はアニメもドラマも映画もちょこちょこね見るので全然話したいんですけど、そうあんまり好きじゃないっていう人にとってはそんなに興味がないかなって思って、話そうかな、どうしようかなって思ってたんですよね。ね、もっとポジティブに考えて話したいこと話そうってやればいいんですけど、やっぱねこの人いろいろ考えちゃうんでね、どうしようかなって思ってたんですよ。はい。なんですけど、やっぱりね、自分の好きなものでもあるし、日本のね、文化の一つでもあるので、ちょっと話そうかなと思って今日は話すことにしました。はい。で、なんですけど、やっぱり好きなアニメとかたくさんありますので、全部について話しているとすごく長くなってしまうと思うんですよね。なので今日はざっくり私の、日本のアニメに対する印象とか、あとは好きなアニメランキングとかをざっくり話して、で、次の動画とかでじゃあ今日はこのアニメについてとかそういう風にしようかなと思います。はいね。なのでもし皆さんが好きなアニメとかがあったらコメントでも教えてください。はいね。じゃあまずアニメに対する印象なんですけど、ですかね、私は結構子供の時からいろいろ見てた方かなと思います。はい。私弟もいて、で弟が結構ねアクション系とかスポーツ系とかそういうアニメ見てたので、一緒になって見ていたりとかしていましたね。はい。なのでそうだな、小学生中学生は割と見ていて、で、高校生大学生はそんなにたくさんは見てなかっ
たかなと思いますね。はい。やっぱり人ってその時期その時期でハマっているものって変わるじゃないですか。で、そう、私は高校生大学生の時はNMB48 っていう日本のアイドルにちょっとハマってたので、アニメはそんなに見てなかったですね。はい、そっちばっかり追っかけてましたはい。で、なんですけど大学卒業してからぐらいかな、またちょっと見始めて、で、そう、最近も見てるっていう感じですね。で、やっぱり思うのが、子供の頃に見ていて感じた考えたことと、で、大人になってから見て感じること考えることちょっと違うかなっていうふうには思ってます。はい。ね、子供の頃はそれこそなんだろうな、ポケモンとか、あとドラえもんとかクレヨンしんちゃんとかナルトとか、そういうの、よく見てたんですけど、なんだろうな、そうですね、現実にはあまりないキャラクターが出てくるのとか、ただ可愛いなって見てたりとか、そう子供がいっぱい出ているやつを見て、ね、その時は子供だったので、なんか一緒に遊んでる感覚でアニメ見てて、ただ面白いな可愛いなっていうそれぐらいだったんですけど、大人になってみると、やっぱりなんかね、考えることが多かったりとかはしますね。こういうシーン、こういう言葉はこういう考えがあるのかなとか、こういう社会に対するメッセージがあるのかなとかね。あとはね、やっぱりなんだろうな、大人になってからさらにおーって感動するなっていうのが伏線回収ですね。はい。やっぱりアニメとか漫画とか、ドラマとかでもそうなんですけど、伏線回収っていうねワードがよく出てきます。はい。で、それじゃあ何ですかっていうところなんですけど、例えば最初らへんとか、あとは途中で、例えばじゃあ A についての話がちょっと出てくるとするじゃないですか。ちょっと出てきたりで、その話がちょっとずつ出てきたりで、忘れた頃に、もうちょっと後でそれについて大きく取り上げたりとかするのを伏線回収っていうんですけど、なのでそう後で大きく触れて、こういうことだったのかとか、あとはそうだいぶ前に使っていた話を今度こういう風に使うんだとかね、ちょっとその前にちょこちょこ見ていて記憶にあるので、それがもう一度ちょっと間を空けて大きく出てくるとおーって感動したりとかね、いろいろ考えて納得してとか、そういうね心が動くんですよね。はい。なのでそういう伏線回収が多くあるものを多分大人になってから好きって思うかなって勝手に思ってます。はい。なので子供の頃と大人になってからでちょっとね好きなアニメとか、変わってないものももちろんあるんですけど、ちょっと変わったりとか考え方が変わったりとかしてますね。はい。でアニメ好きじゃないなっていう人にとって一つ理由として考えられるのが、わかんないんですけど、ちょっとやっぱりアニメは子供っぽいかなとか、現実とはちょっと違うからドラマとかの方がいいかなっていう人もねもちろんいると思うんですよ。はいね、全然それはそれでいいと思うんですけど、ね、好きなものを見たらいいと思うので、はいね。そうで、私も昔はやっぱりアニメって子供っぽいイメージとかそういうのあるのかなって思ってたんですよ。そう思ってたんですけど、なんか最近見てみるとやっぱりその時の日本の社会とちょっとリンクしてたりとか、この時代のこの社会のテーマが入っていたのかなとかね、その作者が考えて書いてたのかなとかね、すごいなんか現実的じゃないようで、やっぱり現実と関係はあったりとかね、全くない時もあるんですけどっていうのを見つけて、で感じ取って考えて、
分析してっていうのが結構ね、大人になってから楽しかったりして、子供っぽいと思ったけど、その中でやっぱ深い部分があって、子供の頃は分かんないところもあったなっていうので、なのですごいなーって、いいなーって思いますね。はい。でもちろん日本語の勉強をする時にもアニメとかね、すごい役に立つと思います。はい。ね、とりあえずたくさん聞いて、で新しい言葉とか文法とか表現とかね、入ってくると思うので、すごくいいと思います。でやっぱり好きなものを見て楽しいなっていう気持ちで日本語を勉強していると上達も早いんじゃないかなと思いますね。はい、これは私が英語を勉強していてすごく思うんですけど、もちろんね、机に向かって試験の勉強とかすごく大事だと思うんですけど、ずっとそれだとやっぱり疲れちゃったりとか、うわ勉強嫌だなっていう気持ちになったりとか、そういう時もあると思うので、そういう時はじゃあこれだったら好きかもみたいなね、この動画だったら好きだから楽しいし、なんかあんまり勉強っぽくなく見ていられるかなっていうね、そういうのもあるといいんじゃないかなと思います。はい。で、なんか1個目の動画で大体のアニメについてのまとめを話すって言ったんですけど、なんか結構長くなってきちゃいましたね。はい、すいません。いつも話しすぎるんですよね。はい。で、じゃあ最後に私にとっての好きなアニメランキングを発表したいと思います。はい、じゃあ第3位は、ここに、一応漫画があるので漫画も見せます。第3位は、呪術廻戦ですね。はい、これもアニメで今全部見ててまだ終わってないんですけど、好きなアニメ第3位です。はいですね。そして第2位はワンピースです。はい、これも漫画あります。ワンピースね、すごい長いアニメ、確かギネス記録取ってましたね。はい、長いアニメでもう今から見始めるの無理だよっていう人もいるかもしれないんですけど、私ですね、つい最近数ヶ月前にまた一からアニメ見てますんで十分面白いのでよかったら見てください。はい。そして、最後第1位はもう知っているかもしれませんが、配給です。はい。違う動画でちょっと話したかと思うんですけど、これはですね、学生の時から変わらないですね。はい。中学生の時にバレーボールをやっていて、でそれがきっかけで好きになって、で今はもうバレーボールはやってないんですけど、バレーボールの要素以外でもすごく心に刺さる、感動する場面が多くてですね、詳細はまた次の動画で話すんですけど、1位は配給です。はい、っていう感じですね。はい。で、それ以外でももちろん見て好きだなって思うものはあったので、簡単に紹介します。で、それ以外だと、ここに書いたんですけど、例えばナルトとか、スパイファミリーとか、約束のネバーランドとか、ドラえもん、クレヨンしんちゃん、コナン、名探偵コナンですね。はい、名探偵コナン、ポケモンとかを見たことがあります。はい、そんな感じですかね。はい、もちろん子供の時に見て好きだったアニメとかも入ってます。はい。で、3位、2位、1位のものは、最近も見ていて好きなものですね。はい。という感じです。はい。で、全部について細かく話すと本当に長い動画になっちゃいそうなので、それまた次回話したいと思いますが、皆さんの好きなアニメについてもぜひ教えてください。はいね、これで日本のアニメですね、好きになる方がいたらいいなと思います。はい、そんな感じで、じゃあ今日は終わりにしておきたいと思います。はい、じゃあ今日も皆さん見てくださって聞いてくださってありがとうございました。
はい、じゃあいつも通り、日本語オンラインレッスンプレプリ愛登記でやっておりますので、よかったら遊びに来てください。はい、それじゃあ皆さんまた次回お会いしましょう。またねー。See you later!